音やインストラクターチームによる最高にかっこいいナンバーとなっております。皆様盛り上がる準備できてますか？できてますか？ありがとう。ペンライトをお持ちの方はじゃんじゃん振って盛り上がってくださいね。それでは呼んでいきましょう。盛大な拍手でお出迎えくださいませ。音やインストラクター。Free
日ですね、ご出演いただきました皆様と共に発表会を盛り上げてくださった先生方は、沙織先生、志保先生、さき先生、キム先生、マリエ先生、大輝先生、ジョン先生、花先生、ゆかぜ先生、小春先生、エリナ先生、ひとみ先生、